せーの、欅坂46です。今週のホットニュースは、延べ300人が浴衣に身を包んで駆けつけた浴衣フェスティバル。若い女性に和装文化の良さを知ってもらおうと、ストライプインターナショナルが主催したこのイベント。人気アイドルグループ欅坂46のファッションショーに会場は大興奮。あなたもお気に入りの浴衣で夏を楽しんでみては。